敵のスパイ活動の全容が少しだけ見えてきたようだ。今回の密偵は特に興味を引く相手のはずだ。現在ロンドン島に拘留されている密偵が奇妙な供述をしていると報告を受けた。アサシン教団に関する供述をな。君自身や教団の仲間に危険が及ぶ前に彼を黙らせる必要があるのではないかな。私からの贈り物と思ってくれ。深刻化し迫り来る危機に太陽のコロナが大規模な放出を起こすことに気づくのが遅れてしまった。対策のためその時代で最高の頭脳を持つ者たちを呼び集めた。その中には歯に衣着せぬミネルヴァも尊大なジュピターも愛しいアイータもいた。何年も大神殿にこもり皆を救う術を探した。他の者は物理的に被害を防ぐ方法を考えていたが、私には我らの存在を変化させるしかないと分かっていた。偉大な科学者コーンスの研究に着想を得、アイータの精神を強固な人工の肉体に移植しようとした。でもそれは失敗に終わり、最愛の人は私の腕の中で命を落とした。皆は私を避けるようになった。Thank you.